の仕事してたらこうスタッフさんの中でもファンの人の中でもこう言葉その言葉を使うのはタブーっていう認識があると思うんですけど文章にした時に、まあ、適した漢字二文字があったので口にはしないでね決してそれを口にはしないんだダメダメ声優はここでは聞けないんだあそうですねまあもともと口に出すとちょっと恥ずかしいタイプではありましたですよ、ねまあ、でも切り替えとしては本当に大切だと思っているのでアイドルの時は絶対口にしないですけど小説は こいつ童貞だとか言う人がいたとしてもあ